9分でわかる、長篠設楽ヶ原の戦い。8、戦況を変えたい山形隊は馬防柵を迂回し、信長本陣を攻撃する動きに出ます。山形隊は迂回した先の景色を見て驚愕します。そこにはこれまでとは比べ物にならない兵と、馬防柵からたくさんの鉄砲隊が銃口を向けていたのです。実は織田徳川軍の総勢は3万以上。武田軍から見えた織田徳川軍は、ごく一部だったのです。合図とともに鉄砲玉が山形隊へ襲いかかります。山形隊は奮戦しますが、正景が討ち取られて壊滅しました。また、山形隊の後を追った隊もことごとく壊滅してしまいます。勝頼のもとには討ち死にの情報ばかり入ってきます。この時点で、すでに勝敗は決していたのだと思います。